なんでこんな挨拶かというと、今回は俺の尊敬していて手本となる YouTuber さんのことについて話をしたいと思います。先日その YouTuber さんは記念すべくチャンネル登録者数が10万人を超えました。おめでとうございます。 SNS に自分のことを全部さらけ出して、大変なエピソードファンの皆さんに言っていたんですけども、胸打たれました。気になる方は斉田くん劇場のツイッターを確認してください。どんな、まあ、人かというと、一言言ったらレイプマン、メイドさんとかそういう人をブワー言うてやるらしいね。っていう風な感じで、かつ楽器もできる。物語っていうバンドも組んでいて、みんなメンバーでねやるんだけれども、ボーカル担当、歌がめちゃめちゃいい。普段アホやってる YouTuber での斉田くんと、物語メンバーで演奏中の斉田くん、全然別人。ものすごいかっこよく見える。だからね、いつかね、いつか会いたいなってずーっと思ってるんです。斉田くん劇場、憧れなんですよ。メンバーのキャラクターは、のんちゃんとか、で、まーですとか、で、やっちゃん。んで、斉田くん。この4人でやってるみたいですけどね。ドッキリ企画とかやってました。で、登録者が伸び悩む時期があったんですって。伸び悩む時期とかはね、もう全然ね、僕が言うもなんですけどね、もう底辺がされてることもしてましたね。サイリウム体につけて走ってみて虹ができるかとかね、そんなね、アホみたいなことしてましたね。アホちゃうけど。ほんまに天才や思うわ。天才。天才やからこそ10万っていう数字を叩き出せることができたしね。10万の数字を叩き出すっていうことは、10万人集める魅力のある動画を作れる才能があるっていうことやからね。そんなね、いつも笑わしてくれて、たまに下ネタみたいなことも言って、斉田くんの場合は8割方下ネタかな。で、広告がつかなくても、そういう動画、みんなが需要があるから、ね、みんなが見たがってるから、広告つかんでもそういう動画上げるんだって。そういう視聴者ポリシーというかね、視聴者のことを考えた動画、で、プラスギャンブルも好きやから、競馬やな。競馬で、好きになったっていうね、きっかけでギャンブルにハマったみたいなんですけども、そういうギャンブルの動画も上がってるんでね。僕そういうのがね、全部興味ある。自分にとって、好きなことだらけなんですよ。斉田くんの動画に関することって言ったらね。こんなんやったら僕が犯されそうになるんで、この辺で止めておこうと思います。ワクワク撮影隊の監督でした。